ちょっと、もうここ来たくない。さあ始まりましたネバよ。ネバーレ君と納豆お兄さんのゆっくりホラーゲーム実況ネバよ。前回のねスクールっていう学校の中に閉じ込められてこっから脱出するっていう謎解き脱出ホラーゲームですよ。はいネバね。じゃあ、前回死んじゃったんだよ急にもう、変なやつが出てきてね。じゃあコンティニュー言ってみましょう。コンティニューね。はいネバよ。死ぬとこだったね。もうやだよ。でこの文字もねよく覚えておいてくださいね。グリーフ、グリーフ、はい。じゃあ戻りましょうか。早すぎるでしょネバ。図書室入れる？入れないね。奥の方光ってんね。ゆうか光ってないか。じゃあ一回戻りましょうか。そうネバね。一個戻って、ここ下光って、あ、左保健室、あ、鍵か。鍵がまだないね。じゃあまだ戻りましょう。で、うん、ま、前も開かないもんね。開かないね。開かないね。じゃあ、うん、上登り。こんなペース早くなかったんだけど1回目の時は。すぐ死んじゃうよこんなんだったら。で上、それ下行っちゃったね。また上行きます。こっちねばか、うん、で、真ん中のあの正面の扉入りましょうか。これは分かんないねばね。どっかでね、鍵をこう見つけないとダメだね。鍵あるよ。鍵なんだっけそれ。なん、視聴覚室。あ、じゃあ下だね。視聴覚室あるじゃん、鍵あったね。じゃあ下の、下行きましょう。下行って下行って、これ視聴覚室。あれ？鍵。あ、いけたね。あ、これなんでしょうね。あ、なんか色が変わるね。お、なんか。あ、じゃあちょっと一回。ちょっと文字がいろんなカラフルな文字が確かにあったねばね。じゃあ一回戻って戻ってテレビをこう見てみましょう。あ、な。カラーバー。ギャル白、黄色、緑、赤、はい、あれこれ首、さっきのやつ。あ、ちょっと見て。回転がこっち回転、こっち回転とか関係してるんじゃないの。だから左回転2回、時計回り2回、早い逆回り1回、逆回り1回。なるほど。で、それも覚えておこう。じゃあカラーバーもう一回見よう。もう一回見よう。白、黄色、緑、赤。オッケー。白、黄色、緑、赤、水色だったね。青か。あれ？青。これだ。で、最後は？紫ってこと？あ、あ、図書室の鍵つけましたねば。よし、OK ねばよ。あ、でも今の見て、今のとこ戻って。これほら、なんか上のとこドライバーで開けれそうな感じしない？あ、ほんとだねば。そんな、よく気づきましたねばね。さすが一回クリアしてるだけあるね。そうね、私結構これ時間かかったから、これずっと怖いんだよ。もう変態だよねばね。もう自分を怖がらせて楽しんでいるって。そこの段ボールの中、その右の箱みたいな、これでしょ。うん、あ、また黄色いなんか文字。あ、黄色ね。なんでそこら中に日記落っこってんだよねば。日記なんかね、落っことしたら恥ずかしいもんだから、絶対に手放しちゃいけないもんねばよ。そうだね、人に読まれるとやだよね。読まれたくないねばね。じゃあ戻りましょうか。首回しに行こうよ。あ、さっき左、あ、お兄さん覚えてんだっけねば。覚えてる。だ、時計回り2回、2回、反対1回、逆、反対1回みたいな。あ、どうぞ。
あどっちだっけ上で真ん中真ん中のこれ顔正面の顔じゃないか顔じゃない正面の部屋怖すぎるね。よし首回そう首時計回り2回ので逆の1回のまた逆1回逆もう1回逆あっ、うん、なんだなんだなんか消しゴムみたいなのさっきもらったんだけど何なんだろうねそれねそれ謎なんだよなんかこのレンガもレンガみたいなとにかく全部物を集めないと脱出できないっていうよくわからないここはとりあえずじゃあ終わりでもこれがまだわかんないねああこれ後でやってくるよ、うん、よくわかんない文字と関係してんのかねば、うん、じゃあ下行ってみようあんまり行きたくないんだよねここ通りたくないそこやだね人がで奥行ってみようかで図書室の鍵さっきもらったから1個前それはいはいはい開いたねば開いたおなんだあれちょっと待ってそこじゃないなそれはもう本がびっちりしてるからなんか動く動くぞ動くねでもびっちりだからあ、これ上に行くねばか行かないね一回戻ってみようかじゃあ一番上の棚はあここは空いてるねあれこれもダメだよね一番上のあれこれ見てさっきのささっきの窓のところの文字えさっきお化けがさに殺されたところのあーなんかあったねばねギーなんとかなんとかみたいなそれを見に行かないと多分謎が解けないんじゃないかなえなになになにまた死んでるし感電死あれ感電して死んじゃうってことはゴム手袋とかしないとダメかもしれないねあーなるほどねばでも一回戻りましょうか戻るのゴム手袋いやいやさっきのあこれでもいい難しいこれこれはタップしていくと向き変わるってことそうあそう上から順々にそう絵を作っていこうそういうことまず上がどうこれっぽいねそうまず上からこう電流が来てるみたいな感じねばかねあじゃああこうかこうだねあそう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 ナイスだすごいあいいぞこうだよ、ね、あそうねあ来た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 、ね、ここら辺なんか良さそうな気がするあ来たあそうだねあそうだねあそうだねあいいね。あ、いいね、いいね。あ、来てるよ。あ、いいぞ。あ、いい、なんか揃ってきた。あ、なんか繋がってきた。あ、いざねば。お、ビビー。え、何？なんかできたの？なんかもらった？だからやっぱりさ、本をまずは。なんだねば。ほら奥にあったじゃん。奥の右側に。ここそうそうそうグリーフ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 その本棚の一番上のところじゃなかったグーリーフこういうことグリーあグリーグリーフいいってどこだったっけあ、開いた開いたねばそしたらドアのところえここドアになんか数字あれ数字なんかあったねばねこれどっかあったね4桁あれ写真じゃなかった写真の裏側この裏写真の裏側じゃなかったここ7483
7483、はい、あ、顔、完全にこれ顔じゃない？顔、ちょっと怖いけど、どれも触っても何にもなんないの。あー、なんかそこら辺にあったねば。なるほど、この文字は何色っていうのがあったんだねばね、うん、でもなんかさ、これこれ何、この文字じゃないの、これなんか音が鳴んないね、これバグっちゃってるかもしれないね、これ。え、ちょっと一回いい、はいね、一回いい、これで、ほら、え、今まで何だったんだよネバ。だからちょっとバグってたかもしれない。怖いね。いやもうこれが鳴るっていうだけでしょ、今まで別に大丈夫、うん、確かにカシャとか鳴ってなかった気がするね。そう、もうアプリあるあるねバカ、うん、さっきまでそんな音しなかったじゃんねば。でもう一回入ってみよう、さっきの図書室ので、奥の部屋入って左の丸いの、わ、この模様がなんかどっかに書いてあったね。あったあったあった、あそこの美術室みたいなとこに、そうね。で今の丸のあの3つ押すとこう動くんだね。そう、丸押すとあれ覚えるの大変じゃないねバカね。あとあの文字の色だよね。色ね。じゃあ戻りますよ。これがなんか、なんかね、緑が。緑がなんかこれね。メモる？メモっとこう、メモっとこう。ちょっとメモるね。なんか緑は。おせんべいの袋にメモを書いてるでばよ。緑はこういうやつ。うん、緑こういうやつ。何土下座してる人みたいなもん、うん、マジだね。結構怖いんだねこれ。で今度待った、青がこれもなんか似てるな、また文字が。青は A みたいなやつね、 A ちょんちょんね。あ、そうね、これね、うん、でここにはない、ここにもない。あ、ここあったね。あった気がする。あのベートンベンおじさん。ベントンベン？あったね。これは？ハイみたいな文字か。あ、本当だ。ハイみたいな文字が。ちょんちょんちょんが赤。赤で。はい。あ、怖いね、怖いね。これって解決したんだっけ？それ解決した。じゃあ戻って。美術室だ。一回さ、これじゃない？あ、それだ。これはかなり覚えるの大変だから、これはメモ。三角が外側と丸が重なったのが3つと、ひし形の横が、ひし形下の3つだけ覚えとこう。下の3つ。下がひし形の横ひし形がまあ2つの真ん中ひし形 で五輪みたいになってる4輪がその上で4輪ね、はい、4輪重なり、ね、はい、でその上が三角の反対反対の再生と逆再生みたいなやつ、ね、そんな感じのやつね、はい、で今度もう一回さっきのさ
理科室の骸骨の数字ちょっと書き留めといていい？腕になんか数字書いてあったよね、腕に。これじゃなくて？腕になんか数字書いてあった。あったあった。1564。1564ね。はい。じゃあもう下行ってみよう。なんか疲れるね。ほら、よあ。これ何なんだこれ。本当だよね。ここはじゃない、右側だね。で、図書室。ね、そこね。それ好きだね、その顔触んの。じゃあこれが再生みたいの、あ、それだね。で、四輪みたいなやつ。三輪だ。これだ。これでしょ。うん。三輪だ。で、横縦横になってるやつ。これか。うん、横縦横。これかな。うん。あ、開いた。なんだ？あ、なんか。バールみたいな。一個前のゲームでもこれ、役に立ったんだよ。じゃあ、あれ、今度その、下の顔好きだね。で、赤が、あの、ハイみたいなやつ。赤。はい、赤が。これか。違う。違う。それ。これ。で、青が A、 A I never。 で、黄色が、あ、黄色、わかんないね。じゃあ、緑が I never。 緑はそれじゃない。緑は、それだ。これでしょ。じゃあ、これでいけるんじゃないの。いや、そしたら黄色をどれか回してってみよう、一個ずつ。あ、開いた。開いた。また出てきた。耳がただれます。関係ないでしょ。関係ない。何のゲームだよ。じゃあさ、バールでさ、右下のとこ開けてみない。なんか板、木の板みたいな。あー、来そうね。ここね。あ、いた。あれ、このなんかほら、四角の感じ、なんか日記で見なかった？ちょっと見てみようね。日記で最初の頃だったな。全然日記ね、ほぼ開けた。あった。あった。上、ちょっとじゃ点々で書いてねば。右二つ点々の次が白。白。ん？あ、そうか。じゃあ。黒黒の隙間の黒。黒。で、黒隙間黒。黒黒。で、最後黒。黒。あ、こうです。はい、今書いた。これ書きながらやりましょうね、これね。ね。そうしないと絶対覚え、覚えれないね。天才とかはいるけどね。まあ、ネバル君はそれ、今のとこカットして、まるで完璧に覚えたかのように。それ2番目だね。2番目、4番目。で、1、2、4。いや、で、1、3。ダメダメ、納豆兄さんが言わなければ、ネバル君が全部覚えてた。1、2、4。覚えてたみたいな。これは覚えてたねば。覚えてないでしょ。これ穴か。じゃあロープ使おう。ほい。うわ。どこ来てるんだよ。これはなんだ。わかんない。じゃあまだちょっと。ほら、左側の丸いの見て。鏡？なんか、あ、入りそうだね。鏡。入った。で、あ、なんて書いてある？なんか合わせればいいんじゃない？なんか文字が浮き出そうじゃない？ほら。ほら。ほら、今浮き出たじゃん。浮き出て、ほら。これ。ヘブン。ヘブン？ん？H-E-A。V ヘブンか。ヘブン。ヘブン。V。そうだね。ヘブン。じゃあそこの文字入れてみようよ。ヘブンってわかる？ H E でしょ。A でしょ。V。E。はいね。
か開いたね。ガチャってなってね。どっか開いたんじゃない？あれ？また。が戻ったのかい。なんかどっか開いたんじゃないの？これか、ロープが落ちた？ロープはもともと？いや、ちょっと見てみる。それはもうさっきやったから。もう一回ヘブン？ガチャってなったのかな？ガチャってなったね。間違ってたからってこと？いや、ガチャってなったから開いてたもん。ここ？もう一回もう一回まだ戻ってみて。ここで上？あ、違うね。あ、ちょっと！あ、ちょっと！死んだ？え？終了？もしかしてあれ？これで出れたのかな？解決したの？え？死んだね。脱出できた？死んだ？どっち？何このゲーム、わかんなすぎるねばよ。もしかでもこれで解決したってことで、このゲームとりあえず終わりにしようねば。これそうだね、これクリアだね、これで。あ、ほんと？ちょっと見てみよう。え？で、なんかすごい顔してたね、これ。もしかしたら、ちょっと最後まで見てみよう、これ。クリアなのかな？クリアじゃないのかな、これ。ジエンド、ハテナってなった。ハテナってこと？なんか完全なクリアじゃないけど、一応脱出はできたね。あ、脱出したんだ、今。そう、脱出したけど、なんか不完全な脱出だね。だからもっとハッピーエンドがあるかもしれないんだけど、はい、っていうような。でもっとだって地下に降りたのにまた上に上がって終わりってどういうことね、バカね。そう、実はこっからまだもうちょっと先に謎解きがあって、それを完璧に解決してから上行くと。いいんで、完璧なんて求めてないんだね。もっとね、いいエンディングが見れると思いますんでね。いいとかは関係ない。現状を満足できるかどうかっていうことが一番大事だから、もうこれでは終わり。このゲームは終わりね。これ終わりね、はい。じゃあもう残念でしたけど。いや残念じゃない、もう完璧にクリアしたねばよ。こういうね、もうなんなら謎解きのキャラクターみたいになってきてんじゃないね。わかんねばあれくんは。ね、これ一人でやろうとしたら結構時間かかるんで、これもう、みんな頑張ってればよ。みんな頑張ってくださいね。他の終わり方もあるみたいだからねば。そうね、完全なクリアを皆さん目指してくださいね。いや、いいんだねば、何でもいいんだよ、ね、もうやればいいんだねば。ね、やってみてねばね、はい、じゃねば、はい、見てくれてありがなっとうねばー。